都世田谷区世田谷5丁目3番1号シリウス会長谷川病院7階病室において、長谷川洋三郎当時78歳に対し、殺意をもってドクロニウム臭化物を点滴剤に混入し、同人を同薬物による急性中毒により死に至らしめたものである。罪名及び罰条殺人、刑法199条。被告人に聞きます。今検察官が読み上げた事実について何か言いたいことはありますか？音も入れてんの？薬物を混入した事実はまあ、かわい子。